スクワットを始めます。手は胸に当てます。足は腰幅から肩幅程度に開きます。その状態からしゃがんでいきます。太ももが地面と平行よりももう少し下がるところまで深くしゃがんでいきます。浅くなりすぎないようにしましょう。上体を少し前傾させながら一番下で30度から45度前傾する程度を目安にしてしゃがんでいきます。上半身は上体が立ちすぎて膝が出すぎるフォームにならないようにします。1秒から2秒かけてしゃがんで1秒から2秒で